県内唯一の離島酒田市の飛島で島の名前がついた植物飛島甘草が見ごろを迎えています。海岸の近くや岩場に咲くという飛島甘草。島の西側に位置する荒崎海岸では先月末に花が咲き始め、今見ごろを迎えています。飛島で初めて発見されたことがその名の由来で、国内では飛島と新潟県佐渡市が主な群生地とされています。浜風が強く吹きつける過酷な環境に咲いた可憐な花は、飛島に初夏の訪れを告げています。飛島甘草は来月上旬まで楽しめるということです。